高島ダムは、長崎県松浦市高島町里面立花坂、浦田被水路水系、浦田被水路に建設された、灌溉用の重力式、コンクリートダムである。別名として、高島海中ダム、日比湾海中ダムとも呼ばれる。高島と九州島の海峡である、日比水道に面しており、日比湾の湾口を閉鎖して、海水と淡水の比重さを利用することで脱塩。 淡水化を行うことで、島内のほぼ全域にあたる242ヘクタールに、灌漑用水を供給している。ダム本体は、日飛行も兼ねており、全国で唯一の海中ダムである。1986年に事業着手、1989年から5年をかけて、ダム停滞の建設を行った、高島海中ダム周辺の空中写真。 小さな湾を閉鎖して建設された様子がわかる。2013年5月24日撮影。国土交通省国土地理院地図、空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに作成。ダムによって出現した人造湖は、高島海中ダム湖として2005年財団法人ダム、水源地環境整備センターの選定でダム湖100選に選ばれている。農業用ダム。 長崎県、<Jenny> <twitch S 2> http://www.pref.nagasaki.jp/.suido/.download/.excel/.daam04.xls201 年6月 <Halo> <invention> 15日閲覧高島海中ダム、松浦市。 http://www.city-matsuura.jp:/www.contents:/1305521631875/.index.html2011 年6月15日閲覧 ?ab 長崎県の農業農村整備 2007p43 長崎県農林部農村整備課。http コロンスラッシュスラッシュ w w w n n o u r i n j p スラッシュ農村メヌ事業概要船越サーキープレフフ2007長崎プレフフ 2007pdf2011 年6月15日閲覧ダムコ100選高島海中ダムコありがとうございます